今回は、閲覧注意。胸クソ注意。結末なし。スレミンの書き込み多め。モラハラについての書き込みがあります。モラハラ被害者は、自分が被害を受けていることに気づいていないケースが多いようです。もしも今、苦しい、と感じている人がいるなら、今回紹介するスレと、ご自身の境遇に共通することがあるかどうか、チェックしていただきたいです。2014年5月31日、17時34分。誰にも相談できないから、ここで聞いてほしい。客観的に見てどんな状況なのか教えてほしい。妻に聞いても何も言ってくれないから。スペック。俺32、一部署のリーダー任されてる感じ。妻20歳、小遣い稼ぎのバイト。自己評価が異常に低い。文章書くの苦手だから読みにくくてごめん。妻はいつも何かを悲しんでるんだ。俺には理解できないんだけど。そしてある日を境に、本当に元気がなくなってしまった。話すには話すけど、以前に比べて口数は少ないし笑顔も減った。俺に文句を言ってくることもないし、悪くないのにすぐに謝る。悲しそうに寂しそうに。ごめんなさい。っていう、もともとの妻は明るくて変わった子だった。同じ職場の後輩だったんだけど、男性陣にも女性陣にも可愛がられていた。ただすごく心配性だった。俺が後輩の女と昼飯食べたり隣同士で談笑してたりするところに出くわすと、すぐに不機嫌になった。その場では笑顔だが、家に帰ってから。顔が近かった。後輩の女があなたを好きだから、もうやめてほしい。とか言われた。俺は後輩女なんか眼中になかったから、心配しすぎだし、何も悪いことしてない、とか言って突っぱねた。そういうことがよくあった。心配性な妻は、毎日自分を好きかどうか聞いてきた。好きだよと返していた。夜になると妻は不安定になった。今日俺が女の子といて嫌だった話とか、延々と聞かされた。もともとごちゃごちゃ言われるのが嫌いな俺は、俺を信用できないのかよ、と怒った。妻は、そうじゃない。信用とかそういう話じゃない。あなたが他の女の子とご飯食べたりするのが単純に嫌。ごめんなさい。俺にはよく理解できなかった。信用されてないんだと憤った。おそらく仲直りしようとしたんだろう。妻が、言うして。と言った。イライラしてた俺は、そういうのいいから。と突っぱねた。しばらくして妻に向き直ると、妻は声も出さず、音も立てずに、涙を流していた。ぼーっと一点を見つめて、真顔で。でもよく見るとすごく悲しそうな顔をしていたように今は思う。ある日、妻と出かける予定がある日に、急な仕事が入った。妻に謝罪すると、仕方ないですね、わかりました。と寂しそうに言った。別の日、妻と夜に外食に行く約束の日に、同僚と飲みに行くことになった。妻は不満そうだったけど、おとなしく引き下がった。別の日、また別の同僚と飲みに行くことになった。妻が言った。私とは出かけてくれないのに同僚とはご飯に行くんですね。って？どうして私とご飯に行く日に、同僚とご飯に行く約束しちゃうんですか？私ってもう、後回しにしても別にいいやって存在ですか？そんなことないけど。じゃあどうしてですか？付き合いだから仕方ないじゃん。でも、その日は予定があるから別の日にって提案も、できるはずですよね？こういう会話をした記憶がある。正直言うとめちゃくちゃうざかったよ。これから楽しく飲みに行こうっていう時にごちゃごちゃ言われて。最後に、俺は何も悪いことはしてない。嫌ならやめたら？結婚。離婚する？そういうの重いから。と言った。妻は、そうですよね。すみませんでした。と言ったきり黙った。次の日から妻はほとんど笑わなくなった。口数も少なくなった。俺は謝らなかった。本当に俺は悪くないと思ってるから。妻が話しかけてこないから、意地になってるんだと思って、俺も話しかけなかった。しばらくして、おはようございます。まだ怒ってますか？と聞かれた。別に怒ってはなかったし、やっと謝る気になったかと思って、ちょっと優しく接した。ビクビクと、私のこと嫌いですか？と聞かれた。好きだよ。と答えた。なぜか妻は悲しそうな顔をして、私も好きです。と言った。俺は何も答えなかった。また悲しそうな顔をした。それから妻は、自分を好きか、ではなく、自分を嫌いか、と聞いてくるようになった。毎日夜に一人でこっそり泣いていた。妻のことは好きだけど、そういうところは少し鬱陶しいと思っていた。何が悲しくて泣いているのか聞いても、教えてくれない。泣いてなんかない。毎日楽しい。という。どこか出かけようと誘って、行きたい場所を聞いても、あなたとならどこでもいい。
という、困るからどこがいいか考えてというと。だって私が行きたい場所は必ず却下されるから、あなたの行きたい場所に行きます。と、嫌味かよ、と思って少し嫌な顔したら、すぐに。ごめんなさい、嫌いになりましたか？好きなのにいちいち嫌いか聞かれると、こっちも疲れる。けどその度に好きだよと返す。好きだよと返すと、悲しそうな妻が少しだけ嬉しそうな顔をするから。あのさ、俺がガキっぽいのは認めるけど、なんかずっと悲しそうな顔されてるのも見えるんだよね。妻が俺を好きなのはわかるし、俺も妻が好きだ。好きだけど理解できないものは理解できないじゃん。妻は何を考えてるのかね？俺はただ楽しく過ごしたいだけなのに。結構俺なりに妻を楽しませようと、旅行の計画とか立てたりさ。別に構ってちゃんじゃないんだよ。一人で隠れて泣いてるし。でも、好きでも毎日泣かれるとしんどいんだよ。妻がまだ自己主張してた頃は、どこどこに行きたいと言ってくることがよくあった。俺はほとんどそれを却下しててな。理由は、ただ気乗りしなかったから。俺は俺が行きたい場所に行きたかったし、行けたらもう満足して、その後に別のところ行きたいって言われても、今日はもういいじゃんって感じがずっと続いてて、結局、妻の行きたい場所にはずっと行けてなかった。ある日妻が、あなたは、私が行きたい場所はすぐに行かないって拒否するけど、私があなたの行きたい場所に行きたくないって言うと怒る。どうして？と言った。悪かったと思うよ。実際に謝ったし。じゃあ今から行こうって言ったら、そんな、仕方ねえなって顔した人と行きたくないです。今日はもういいです。言ったけどね。無理やり聞き出して言ったよ。それで俺なりには、この妻の不満は解決したものと思ってた。そういうことじゃないのになって、今はわかる。でも今さら謝るのも変だよな。確かに妻の扱いは、付き合い始めに比べて雑になったよ。でもそんなもんでしょ？みんな。メールの頻度が減った。電話の頻度が減った。私からしないとメールも電話もしてくれなくなったし、お出かけ誘うのも、最近は全部自分からだ。で、そんなことないと思うんだけど、でもそんなもんだよな。普通、別にどうでもいいって思ってるわけじゃないんだよ。とにかく俺は、前の妻に戻ってほしいんだよ。笑ってほしいんだよ。バカみたいなこと言ってほしいんだよ。もう本当にどうしたらいいのかわからない。俺そんな悪いことしたか？一人の人間が笑えなくなるようなことしてる？ああもう。なんでそんな悲しそうなんだよ。一緒にいるのに。お前が足しねばいいんじゃね？そしたら嫁も心から笑ってくれるよ。相談者が苦しむのは完全に自業自得だけど、奥さんかわいそうだな。きちんと慰謝料を払って離婚しな。そうすれば、元妻はいずれ明るさを取り戻すさ。でも、お前は自分に都合の悪い意見は聞き入れないんだろ？子供いないうちに奥さんを逃がしてやれ、モラハラ野郎。嫁父に洗いざらい話せばいいのに。クズ野郎だなぁ。30過ぎてるくせに、中身は中学生かよ。ああ、かわいそうな嫁さん。こんなクズ男、どこがいいんだか。中学生のガキだって、もうちょっと思いやりぐらいあるわ。まあ、もう嫁さんもいい加減気づいてるだろ。バカクズな奴に何言ったってわかんねえよ。バカだから、嫁が自分の所有物ぐらいにしか思ってないし。笑ってほしい？バカじゃねえの。笑ってくれるようなこと、お前は嫁にしてやったのかよ。自分だけ満足して楽しいことしてれば、嫁が笑ってくれると思ってるんだから。神聖クズだよな。ま、嫁も周りの誰かに聞いてみたら、ここのスレ住人と同じ反応するだろうから、お前とは離婚決意すんのも時間の問題だわ。教えてほしいとスレ立てておいて、叩かれたら一レスもなく即逃走とか、なんだこいつ。奥さんにも、自分にだけ都合の良い無責任なことしかしてきてないのが、丸わかり。これ、相談者のせいで奥さん鬱状態になってるよね。相談者の奥さんは、何も言わないんじゃなくて、何を言っても耳を貸さない相談者に、疲れたんだよ。自分を疲れさせる相手と一緒にいるのが苦痛なの。一般的に奥さんを好きな人は、奥さんとの約束の日に同僚と飲んだりしないし、奥さんの要望を気乗りしないっていう理由で突っぱねたりしない。奥さんとの時間を大切にできないなら、笑顔の奥さんには戻らないよ。相談者の書き込みを読んで思うことは、相手の立場になって考えない、相手の気持ちを察することができない、自分のやりたいことにしか興味がない、って感じかな。一回カウンセリングに行くことをお勧めするよ。さっさと離婚しろ。女の20歳を、心病んで終わるなんてもったいない。奥さんかわいそうすぎる。主は最低すぎる。2日後、6月2日、18時47分。すまん。仕事が忙しくて確認できてなかった。俺が悪いってのはうすうす分かってたつもりだけど、ここまで言われるとはな。
奥さんを好きな奴は、奥さんとの約束の日に飲みに行ったりしないって言うけどさ、付き合いってものがあるじゃん。どうなの、そこ。離婚する気はない。好きだから。別の日にするか、断ればいいだけだろ。なんで、嫁と約束した日じゃないとダメなんだ、ボケ。今日は戦略があるから、他の日じゃダメか？と聞くくらいの知能もねえのか、クズ。嫁が好きか嫌いか以前に、人付き合いの常識だろうが。嫁は嫁って名の他人であって、旦那の所有物ではねえんだよ。それ式のこともわからんから、ここまで言われてるんだろうが。そんな低能は今すぐだしね、きっと誰も悲しまん。俺が悪いってのはうすうすわかってたって。ここまで嫁を追い込んでおきながら、うすうす程度の自覚かよ。笑わなくなった原因は確実にお前なのに、もう一度嫁に笑ってほしい。キリ。とか、バカか。相手が嫁であろうと誰であろうと、戦略を蹴って他の奴と飲みに行くのはクズ。そんなこともわかんねえのかよこいつ、バカじゃねえ。32にもなって約束すら守れないという、社会生活の常識すら守れてないのに、被害者面できる神経がすごいと思う。若くして結婚して別の名字を名乗るだけでも、不安だろうな。で、嫁さんと向かい合って会話した時間が、トータル1日分もないだろ？近所でこんな話あったとか、絶えない話なんてまずしたこともない奴に、平凡な夫婦生活無理。お前まだ若いから、最初が肝心とかわかんないだろ？お前みたいのは、介護虐待されてよし。他の人も言っているが、リーダーみたいな立場だからって、会社の同僚や後輩は家族じゃないんだよ、優先順位考えれ。フルボッコされてまた、忙しくなるのかな。何度、忙しくなっても、結果は一緒だ。こんなクソバカ、擁護する奴はいねえ。本当に割と真面目に、笑わなくなるって相当だぞ。相当追い詰められてるぞ。いつの間にか首つってるぞ。嫌いですか？に、好きだよなんて、大して思ってもなくて、聞かれたから答えてるレベルの発言だけを信じてるんだよ。お前のマイルールなんて知ったこっちゃねえよ。言っても聞かない、言わなきゃわかんないじゃない、って、謝ったってお前は言うけど、謝る側が上から目線っておかしいよ。相談者、敵ばっかりだが、俺はお前の気持ちわかる。うちの嫁も、10歳離れていて、結婚当初俺が帰宅すると玄関に迎えに来て、俺の荷物を持つと、今日はこんなことがあったと、くだらない話ばかり。俺も疲れてて返事しないと、寂しい、とか泣いてたわ。返事しないだけで、そばで話されたら嫌でも耳に入ってるつうの。嫁がどこか出かけたい時も、付き合ってやると、俺くんは運転してくれない、とか。ちゃんと付き合ってやってんのに、俺が後ろの席で話せないって、運転に集中しろ。あと数年、我慢してみろ。何にも言ってこなくなるから。さすがに釣りか、遅延かってぐらいひどいな。お前なんで結婚してんの？何も言ってこないのが快適なら、一人で暮らせよ。早く別れて嫁さん自由にしてやれよ。30にもなってそんな生活リズム作ってるようなクズが、結婚してんじゃねえよボケ。身の回りの世話？自分でやれ。何から何まで嫁にしてもらわないと何もできないクソ野郎が、嫁をメイドか何かとでも思ってやがんのか？ガス。45のおっさんでもそう思うのに、30そこそこで俺様主義か？恥を知れ、恥を。あんたは、嫁のしつけがちゃんとできなかったんだな。恥はあんただ。実家で同居しかできないような解消なしが、よく言えたものだ。そういうことは共働きで家事分担してから言え。自分のことは自分でできるって、結局、自分では何もしてないじゃねえか、マザコン。嫁をしつけとか言ってる時点で異常なんだよ、DV 野郎。そんなのは共同生活とは言わない。嫁に負担を強いて、自分は何もしない生活を強行してるだけだ。そんなクズに今時の20代の嫁が来るか、ボケ。俺のところは共働きだが、俺が在宅仕事なんで、家事はほとんど俺がやってる。稼ぎは一緒くらいだな。ついでに言うと、俺は前妻死別の45で、嫁は25だ。お前みたいなモラハラ DV 野郎に、二度と嫁なんか来るか。さっさと今嫁に捨てられとけ。世間話くらい聞いて、ちょっとくらい反応してやりゃいいじゃん。本当に疲れてるなら、一言、今日は疲れてるからごめん、くらい言ってもいいじゃん。お出かけの時、交代で運転くらいしてもいいじゃん。自分のことはできるなら、自分のことは自分ですればいいじゃん。自分の稼ぎで十分生活できて、嫁の家事に不満なら、嫁の仕事辞めさせて専業主婦にならないか、相談すればいいじゃん。帰ったら会話の反応もできない、休日に運転もできないくらい疲れる仕事って、何やってんだか知らないけどさ。結婚速報から来た。そこに書いた米そのままコピペするわ。ここまで怒りを覚えた案件、初めてだ。私には、13歳上の旦那がいる。当時22歳。付
き合いたての頃は、心配で心配で仕方なかったよ。俺を信じろ、なぜそれが言えないんだ、報告者。心配ばっかさせて不安を煽って、マジふざけんな。嫁さんが心から笑えるように努力しろ。妥協しろ。旦那に見せた。そしたらいか、賭けと言われた。こいつは嫁をめとる資格がない。男らしさ、大人らしさの欠片も感じられない。そんな文面を見てせせら笑っている。言い訳だらけのオナヌーですか？結婚生活はままごとじゃないんですよ。うん、私35歳。結婚10年目なんだが本当にみっともない。ついでに嫁のしつけができなかったとかいうやつもクズ。だひねよ、ひも脂肪のクソエネが。あ、ごめん。こすれだったからわからなかったけど、ここ忌憚板なのね。記事は消えます。本当にごめんなさい。うちは親父が相談者みたいな感じだった。当然、子供から見ても最悪だったよ。本当に離婚して自由にしてあげてほしいね。2日後、6月4日、11時50分。俺のスレで、知らない奴が騒いでるな。昨日の夜、仕事終わりに嫁と飯屋で待ち合わせしてたんだが、約束の時間になっても来なくて、何回電話しても出ないから、怒りのあまりそのままその場を離れた。俺が店を離れて3分くらいしてから、妻から折り返しの電話があった。どうしましたか？って、どうしましたかじゃないよ。なんで来ないの？って聞いたら、ビクビクしながら。だって23時って言ってたから、お風呂入ってました。ごめんなさい。時計を見ると、21時半。とっさにこのスレを思い出してヤバいと思ったが、一度切れたから謝りにくくて、仕事早く終わることもあるだろ、察しろよ。って電話切ってしまった。すげえ気まずかったけど、家に帰ってから土下座して謝ったよ。だって風呂場でそのまましゃがみ込んで泣いてんだもん。やっぱり俺、頭おかしいのかな。でも、昨日初めて妻に頭下げられたよ。このスレのおかげかな。病院とか行った方がいいのか？これは。病院に行かせるべきは嫁だよ、お前じゃない。怒られたからって風呂場で泣いてるとか、普通の精神状態じゃないから。完全にお前に対して怯えてる、心神喪失状態ってやつだ。お前がしなきゃならないのは、通院じゃない。そのちっぽけな、ドブネズミの糞よりも小さくて汚いプライドを捨てることだ。一度土下座したんだから、簡単なことだろうが。今日も土下座して、明日も土下座して、毎日土下座しとけ。今後一切切れない、怒鳴らないと誓え。仕事とはいえ、約束を破ったら必ず埋め合わせをすると誓え。一緒に病院、だろ。ここまで来たら、こいつは間違いなく気、害の類だ。つうか、自分で約束した時間も覚えてなくて嫁に怒るとか、完全にイカれてんだろ。いや、こいつは病院に行っても仕方ないだろ。ただモラハラなだけで、病気でもなんでもない。万が一何か適当な病名でも出ようものなら、俺病気だったんだから仕方ない、って甘えるだけだよ。って俺は思うだけで、これについてそっちと言い争うつもりはないので、あしからず。お前さ、嫁は自分より慕って見下してんのな、バカにしてるだろ？なんで約束の時間より早く言ってることを、連絡すらしないで、嫁が察することができるんだ？なんで嫁に当たれるんだよ、こんなんでも嫁が好きだって言えんのかよ。物理的に不可能なことを嫁に押し付けんな。つうか、こいつちゃんと嫁に食費とか渡してるんだろうな。給料明細見せないで、俺の給料は俺のもの、嫁は俺が食わしてやってるから、生活ギリギリの金しか渡してなかったりして。なんか、思考回路も言動も行動も、完全なモラハラなんだよ。モラハラはな、離婚案件になるんだぞ。お前が好きでも、嫁が弁護士立てて離婚するって言えば、離婚できるんだからな。みんなも言ってるが、お前とお前の嫁は病院に行け。カウンセリングしてくれるところで、精神かな。嫁がたとえ拒否しても連れて行け。そこは強行に連れて行くんだ。もしかしてお前とお前の嫁の行く末が大きく変化することができるかもしれないぞ。レスありがとう。一通り読んだけど、俺は、嫁が約束の日に、友達と遊んでるから遅れるとか言ったら、多分切れると思う。自分がされて嫌なことはするなって、これのことだよな。なんでこんな小さい子でもわかることができないんだろう。今日も本当は妻と遊びに出かける予定が、急に取引先との接待になっちまった。くずくタイミングが悪いよ。頭おかしいのかな、じゃねえよボケナス。頭おかしいんだよ、タコ。なあ一よ。素直に謝れないで逆ギレしてるのはガキだけど、その後家に帰って土下座っていうのも、極端すぎるぞ。お前自身の心のバランスが崩れてきてるんじゃないか。一度病院に行ってみてもらえ。できないなら、離婚して解放してやれ。心から自分を変えることを決心しないと、二人とも不幸だな。一が嫁と同じ地獄をこれから味わうことを、心から願っておく、クズ野郎。
自分が現状を認識して改善できればいいけど、このまま行けば逃げられ板に行く羽目になって、諦め論が来る。間違いない。ただのモラハラやんけ。病院なり行けばいいけど、脳外科でも手遅れっぽい。モラルハラスメントの特徴。モラルハラスメントって？そもそもモラルハラスメントって？という人もいるでしょう。モラルハラスメントは、DV、ドメスティックバイオレンスが暴力で相手を支配しようとする行為なのに対し、無視、暴言、脅迫などの精神的な嫌がらせをすることで、相手を支配しようという行為を言います。素敵な恋人、いい夫。モラハラの加害者には特徴があります。その一つが、最初はとてもいい人だった、外では優しい旦那様、ということ。彼らの根底には、完璧な自分、ということに対するこだわりがあります。暴力夫、ぐうたらしている旦那さんは、完璧な夫、恋人像からは離れてしまいますよね。なので、周囲にはモラハラ男であることは一切感じさせない、完璧に素敵な夫であり恋人であり続けます。あることがきっかけで老変する。ところが、結婚、妊娠、出産などをきっかけに、優しかった彼が老変します。プレゼントをしてくれたり、あなたの要求を聞いてくれた彼が、自分のちょっとした要求が通らないことに腹を立てて無視したり、自分は悪くない、こうなったのはお前のせいだ。というようなことを言葉巧みにまくし立てます。気持ちが高ぶり、時には物に当たり散らすこともあるでしょう。なんでこんなこともわからないんだ？怒りモードに入った彼は、巧みに責め立て、物事の責任をあなたにあるように思い込ませます。なんでこんなこともできないんだ？こうなったのは誰のせいだと思っているんだ？どんな反論をしても、頭の中には、自分が正しいという意識が絶対的に存在しているため、相手が悪いからこうなった、という思考しか働きません。家の中のことは奥さんのせい、会社のトラブルは上司や周りの人のせい。何を口答えしたところで、それはお前が〇〇だからだろ、という答えしか返ってきません。さらに、あなたの弱みや言われたくないことをぐっとえぐる発言をして、傷つけてきます。家族や友人のこと、学歴や職歴。お前はバカだからこんなこともわからないんじゃないか？親の育て方が悪いから、こんなこともできないんじゃないか？最高に言われたくない部分を傷つけることで、あなたが折れないとこうした攻撃をやめない、ということをわからせようとしているのです。そして、これまでの攻撃で心が疲れ果ててしまったあなたは、彼に対して白旗をあげることが自分自身を守ることだと、学習してしまうのです。モラハラには波がある。とはいえ、こうした行動が年中続いているわけではありません。一度始まると数週間から数ヶ月続くと言われていますが、ハラスメント行為がない期間は、普通の優しい夫、良きパパ、素敵な恋人なのです。そのため、被害を受けている側は、自分さえ彼を怒らせなければ、彼は私のことを考えて、自分が悪い、本当はいい人だから、という考えになってしまいます。DV も同様ですが、こうした緩急の波があることで、相手を効果的に支配するのが、モラルハラスメントの実態。その渦中にいると、なかなか気がつけないことも多いようです。万が一、あなたのパートナーがこのモラハラ夫像と似ている、と思ったら、まずは信頼のおける人に相談してみましょう。そして客観的な目線で状況を判断することが大事です。だそうな。まんま相談者、クソゴミクズ、お前に完全一致だわ。それをどっかで読んでキャラ作ったんじゃないか疑惑が、俺の中で急浮上してるんだが。提案なんだけど、相談者は他品だ方がいいと思う。仕事が忙しいとか言ってるが、実は能力低いだけなんじゃねえの？酒飲んでる暇があったら、家で仕事でもしてろよ、アホタレが。かわいそうな嫁さん。好きな相手にこれだけひどい仕打ちができるなんて、性格異常？普通好きな相手の喜ぶことをしてやりたいと思わんか？この嫁、今に首吊りかねんぞ。嫁にこれなら、会社の部下にパワハラをやっていそうだな。いや、この手のは逆に内弁慶の可能性大。外でへいこらしてるから、家で嫁に当たり散らすタイプは結構いる。嫁さんは多分、奴隷根性が染みついたような性格をしてるんだろう。何を言ってもちっとも怒らないとか、人の嫌がる仕事を率先してやるとか、約束を破ってもニコニコしてるとか。だからお前もつい、嫁の希望を全否定したりするんだろ。そうしても嫁には大したダメージに見えないから。それなら自分の希望を通した方が楽だもんな。ただ、お前の嫁はスーパーポーカーフェイスってだけで、実際は波の人間以上にがっつり傷ついてるぞ。感情を表に出さないプロだが、メンタルは激弱だからな。お前嫁さんが、明るくてタフで、シリアスなことは何にも考えてない愉快な女性だと思って結婚したなら、離婚した方がいい。そりゃ全部、嫁の世渡り用の演技だ。
本性は愛情にめちゃくちゃ飢えてて、自分の価値はゴミくず以下だと思ってて、おぼろ豆腐メンタルで、極めて鬱になりやすい思考回路の持ち主だ。それでこの女と婚姻生活を継続するには、お前は少女漫画に出てくる王子様のように、毎日溢れるほどの愛情を与えて、真綿で包むように優しく守って、彼女が決して表に出さない心情を自力で察して、世界で一番大事に思ってるって伝え続けて、ってのを一生続けなきゃならん。どうだ、お前のようなガサツで面倒くさがりな男には無理だろう。結局相談者は逃げたな。ここで言われたことも反省せずに、ゴミみたいなプライド抱えて、未だに嫁いびりしてそう。そろそろ嫁さんは、自殺しますね。24日後、6月28日、深夜、3時36分。お前ら久しぶりだな。嫁はいつも通りだよ。この前ゲームを買い与えてやってから、ずっとやってる。でも今日は、帰ってきたら、もう寝てた。最近は俺が昇給したから、バイトを辞めさせた。今月いっぱいだそうだ。来月は嫁の誕生日があるので、一緒にケーキを作ろうと約束した。ちなみに嫁は料理ができない。最近はフレンチトーストが洗剤まみれになったものを、食卓に出された。水で洗ったので、大丈夫なはずです。らしい。話はそれたが、落ち着いてうまくやれている気がする。今の書き込みが本物かどうか怪しいが、お前本当は、嫁の精神追い込んで楽しんでるだろ。なあお前は本当に嫁が大事なのか？お前の思うように支配したいだけなんだろ？反省してます嫁が心配ですって言いたげな書き込みしてるけど、文章から性格がにじみ出てんだよな。さっきの書き込みも、言い方変えや、ただの嫁の文句だろ。ちゃんと嫁さん病院に行かしたんだろうか。あと、嫁の行動を観察してみたんだが、不安になったり悲しくなったりすると、自分の利き腕でオチが出るまで噛む癖があるらしい。よく腕に耳ずばれができていて、何の後かと思っていたらそういうことだったらしい。ちなみに噛み癖だけでなく引っかき癖もあるみたいで、不安になると、自分の利き腕と首を、真っ赤になるまで引っかく。それと、男でいう喉仏の部分をつねる癖もあるみたいだ。噛んでいるのを見たらすぐにやめさせるが、子供みたいに。嫌だ、嫌だ。って言うんだよ。ちなみに痛みはほとんどないらしい。噛みすぎて鈍くなってるのか？とりあえず明日というか今日は休みなので、嫁と過ごす。夜は接待で出なきゃいけないんだけどな。なりすましの偽物かと思ったが、本物臭いな。ゲームを、買い与えてやった、とか、お前ここまで言われたこと何にも理解してないな。しかも昇給したからバイト辞めさせるとか、アホだろ。嫁は、お前だけを相手にしなきゃいけない閉じられた空間じゃなくて、他人とも接点持ちたいからバイトしてんだよ。金を理由にしてたかもしれないが、高確率で嘘だ。またお前の作った檻に閉じ込めて、精神的に追い込むのかよ。で、腕が耳ずばれしてるのが、自分で噛んでたせいだって？そういうのを自傷行為って言って、うつ病とか精神的に病んでる人間の典型的な行動なんだよ。そんなことも知らねえのか、このカスは。早く病院連れて行ってやれよ。それが嫌なら実家に帰らせろ。お前から解放してやれよ。そろそろマジで自殺するぞ、お前の嫁。全くその通り。レス読んでると、相談者は全く理解できてない。状態は悪くなってるよ。一度噛み合わなくなった歯車は、表面だけ取り繕っても良くなるとは限らない。また、表面が穏やかなら良い状態とは限らないんだよ。このままだとシャレにならない状態になっちゃうよ。二人でカウンセリングとか行ってみたら？お前嫁の心配してると見せかけて、自分のことばっかじゃねえか。嫁がこんなクズから早く逃げて、正常な精神状態に戻ることを祈るよ。3日後、7月1日、深夜、0時6分。やっぱ病院連れて行った方がいいか？実家返してやりたいのは山々だが、嫁は親いない一人っ子なんだよ。友達も多くないしな。いたとしてもみんなまだ学生だから、いろいろと忙しいらしい。バイト辞めさせたのはまずかったか？楽させてやれると思ったんだが、悪いことをしたな。バイト情報誌でも買ってきてやったら喜ぶだろうか？普通、親いない状況を一人っ子とは言わないけどな。つうか、天涯孤独な人間をそこまで追い込むとか、本当に鬼畜だなお前。お前はとにかく、何でもかんでも自分だけの判断で決めつけて行動すんなよ。散々言われてるけど、嫁はお前の所有物じゃないし、一人の人格を持った人間なんだよ。すべての行動を嫁自身の判断と責任でさせてやれよ。お前は一切の口を出すな。何も言わずに寄り添うということを覚えろ。マザコンのガキじゃねえなら。バイト情報誌を、買ってきてやる、とか、いちいち偉そうに、してやる、とか言ってんじゃねえよ。とにかく、一切反論しない、言葉を出さない、手も出さないって約束の上で、嫁が本当はどうしたいのか、洗いざらい喋らせてみろ。
約束を守る自信がないなら、嫁の友人を同席させてでも、嫁の本心を聞いてやれ。本当は離婚したいって言われても、黙って受け入れろ。今の嫁の状態なら本音は言えないだろうな。それをいいことに、相談者は安心してるんだろう。本音が言いたくても言うことができないってことがやばいこともわからずにね。デスちゃんと呼んでる？そんなのんきに構えている場合じゃないと思うけど。あと、あなたもおかしいと思う。二人で早く病院行った方がいいよ。急がないととんでもないことになる気がする。お前にもいろいろ都合があるだろう。接待はもちろん同僚と飲みに行くのも、仕事をする上では欠かせないことってこともわかる。でも、それらすべてを後回しにしなければならないほど、奥さんの心理状態は危険なレベルにある。客観的に見てそう思う。気持ちっていうのは思っている以上に伝わりにくいから、お前が汲み取ろうとしなければ、奥さんはもっともっと傷ついて、最後は元に戻らなくなる。いつか治るだろうかと自分で対処してないで、専門家を挟め。奥さんもお前も、専門家に話を聞け。配偶者の義務だ。こんな掲示板で相談して、奥さんのために行動してる気になってんじゃねえよ。潜在フレンチとか、病んだ状態で現状からの脱却を図っているようにも見える。単なる釣りかもしれんが、モラハラ男って、餌食になるようなおとなしい女を見つける嗅覚に長けてるんだよね。こいつなら自分の思い通りになる、という女を探し出して物にする能力がね。上から目線で嫁を見ているのが、ムカつくんだよな。なんで結婚したの？本当に愛してるとは思えんな。嫁はペットじゃねえよ。自分と平等に嫁を見れないなら、見下してる感があるなら、慰謝料払って離婚してあげな。一人の人間を修復不可能なまでに破壊して、罪悪感も何もなく平然とにちゃんしてる最古がいるというのはここですか？嫁について、自己評価が異常に低いって最初に自分で書いてるのに、その評価を上げる手を全く打ってない、ってのがもう人として終わってるな。スレミンの体験談。私の彼氏も、相談者のような人です。意見を聞かれたから答えたのに、好き嫌いではなく気分で嫌がり、結局私が気に入る意見を出さないことを怒ってくる人です。ちなみに、私は彼の好みを考慮して発言しています。彼が好きそうな、私も好きとか嫌いではないものを言ってはいます。結論から言うと、きっとあなたは奥様とうまくやっていけないでしょうから、別れてあげてください。私は、日々ため息と涙が止まらなくなり、笑えなくなりました。そりゃそうです。否定され続け、好きな場所や食べ物を食べに行ったりできませんから。彼も何度もそれに気づき、何度も直すと言いました。結局、何度も、直す、再発の繰り返しで、とうとう彼はそれが気にならなくなりました。失礼かもしれませんが、あなたのご年齢で性格を変えるのは難しいかと思います。別れた元旦那に似てる。私の行きたいところしたいことは、気分が乗らないからと嫌がり、自分のしたいことだけする。思いやりのかけらもない。私の行動や言動にも否定的で、元旦那の前で自分の気持ちなど何も言えなくなり、自信を失っていった。ただただ元旦那の機嫌が悪くならないように気をつけ従う。私が友達と出かけるのすら嫌がり束縛するくせに、自分は若い女と浮気。その浮気がきっかけで離婚した。30歳になる年に離婚して、不安で目の前が真っ暗になったけど、自立して自分の好きなように生きることがこんなに楽しいのかと、毎日がキラキラしだした。3年後に今の旦那と知り合って結婚。今旦那は私の全部を認めてくれる。愛のある思いやりを持って接してくれる。私の言動や行動を可愛いと言い、心から愛される喜びを知った。元旦那と別れてよかった。元旦那と一緒にいる時に、元旦那に優しくなってほしい、変わってほしいと願い、努力したけど、人の性格を他人が変えるなんて絶対無理。だから相談者の奥さんも、離婚して、彼女自身を愛してくれる人と人生をやり直してほしい。約1ヶ月半後、8月12日、23時18分。久しぶり。忙しすぎてこのスレの存在を忘れてた。妻を病院に連れてった。俺にはよくわからん薬をもらってた。飲むととても眠くなるらしく、最長で16時間寝てた。もともとちょっとした薬でもとても眠くなる体質なんだが、さすがに異常な気がするんだが。あと突然だが、犬を飼い始めた、わらわら。俺は動物が苦手なんだが、妻がいいなぁと言ってたから。ちなみにオスのチワワだ。まだ子犬で手のひらに収まるサイズだ。他人どころか犬に頼って関係修復って、我ながら情けないが、うまくいけばいいなと思ってる。お前にとっての関係修復は、何をもって完了となるのかな？どうせ、壊れたおもちゃを修理すれば、また好きなだけいたぶれるぜ百歩。
とかなんとかクズなことを考えてるんじゃね。ここで叩かれたから、とりあえず歩み寄るふりはするけど、実のところ、自分の何が悪かったのかは分かってないし、もちろん考えたくもないタイプの、人間もどきみたいに見えるからな。嫁さんが犬に癒されてくれればいいな。今を執行猶予期間と思って、自分の何がダメだったのかしっかり考えて、同じことを繰り返さないようにしろよ。本当に関係を修復したいのか、自分がどこまでやれるのか、このスレを何度も読み返して自問自答しておけ。そんで無理だと思ったら、素直に離婚しろ。犬が大きくなったらいろんな場所連れてけよ。もちろん約束守れる人間になったら、奥さんは一番喜ぶだろうな。犬に変な反応をしてるお前らは何者？ここまで壊された嫁さんが、たかが犬ごときで回復するわけねえじゃん。ちゃんとスレを読め。どうせこのクソ野郎は、犬にかまってる嫁に向かって、暴言吐くよ。嫁を壊すしか生きがいのない虫けらが、といえば昆虫さんに失礼なレベル。相談者は確かに嫁さんを追い込んだクズだけど、叩けばいいってもんじゃないんだよ。過剰に叩いたところで、そこで溜まったイライラが嫁に向くだけだろ。犬で少しでも嫁の気が紛れるならそれでいいし、それが嘘かまことかわからんが、嫁に良くなってほしいって少しでも思ったんなら、それは別にいいじゃねえか。お前の反応の方がよっぽど不快だわ。何が問題なのかを理解せず、根本的な対策を取ろうとしてないんだから、良くなってほしいなんて思ってないよ。モラハラは不治の病、つか精神病。この相談者、クズすぎてわろた。さっさと他避ね。男女の違いがお互いに分かっていないために関係が悪くなることは当然のことなので、相談者さんがそこまで悪いとは思いません。ただ奥さんを自分と同じくらい大切に、別の人間として見てあげてほしいです。ここまで読んで、相談者がそこまで悪いと思わない。って、すごいな。男女の違いとかそんなレベルの話じゃないだろ。お前も危険なタイプだな。危険なのかもしれませんね。今は旦那とはいい関係を築いています。男女の考え方の違いが問題の根っこにあると気づかないと、どちらかが悪いからこうなったと思ってしまいがちです。本当はどちらも悪くありませんし、悪気もないはずです。8ヶ月後、2015年6月15日。クソ相談者、たひねや。3ヶ月後、9月8日。やばくねえか。心配だよマジで。半年後、2016年4月28日。相談者の親の面、見たいわ。何のためにこんなもん世の中に送り出したのか。腐れが盛って、クソひり出しましたとさ。笑える。2年後、2018年1月4日。相談者が不快でしかない。1年後、2019年4月7日。最近別れた男に似すぎてびっくりした。奥さん用語のコメントたくさん見れて、ああやっぱり世の中にはいい人の方が多いはず、と安心できたよ。そりゃ仕事が、付き合いがってなるときは、女にだってあるけどさ。でも毎度それが一方的にならないよう思い合うのが、夫婦、恋人なんじゃないのかな。今回は以上です。今回のスレは、モラハラについての内容でした。冒頭でもお伝えしましたが、モラハラ被害者は、自分が被害者だと自覚していないケースが多いようです。もし今回のスレを見て、今被害を受けていると感じた人がいましたら、まずは、ググってみてほしい、と思います。モラハラとは、モラハラ対策、モラハラ被害者、加害者の特徴、ネット上にも、たくさんの情報があります。今回のスレ民の意見の中にも、たくさんのヒントがあると思います。このスレは2014年のスレです。当時よりも今現在の方が、モラハラや DV に対しての世間的な認知は進んでいるように思います。このスレにある、モラルハラスメントの特徴を見て、自分が被害者だと感じる方がいましたら、第三者に相談してください。リアルじゃなくても、SNS 上でも。自分を肯定してくれる人がいれば、強くなれます。以前メインチャンネルで紹介したマズベン嫁さんは、いい例だと思います。モラハラ被害に遭っている人にとって、まず、自分がモラハラの被害に遭っていると自覚することが、とても大切だと思います。モラハラ以外でもそうですが、現状を把握することで、対策を立てることができます。そして、行動に移すことができます。当チャンネルでは、モラハラや DV など、壮絶な内容のスレを紹介しています。動画を見た方が、自分の現状に気づき、行動して、幸せな方向に進めることを願います。